こんにちは、せいかです。今日は2026年1月24日の土曜日です。2026年になりましたね。そして2026年になってからもう約1ヶ月が経つんですね。ちょっと待ってくださいね。今ビデオを見てくださっている方はわかると思うんですけど、今日はテディベアを机に置いてみました。で、そのテディベアが今倒れちゃったので直しました。はい。ちょっと戻りますね。はい、24日ということで、もう約1ヶ月が経ちました。早くてびっくりしています。はい、皆さんはどうですか？早いですか？それともゆっくりに感じましたかね？私はすっごく早く感じました。はい。で、今年の年末年始も忙しく、そして楽しく過ごしたので、今日のラジオでは年末年始について写真を見せながらお話ししていこうと思います。で、今ビデオを見てくださっている方はわかると思うんですが、今午後4時なんですよ。はい、なんかちょっと暗い感じもするんですけど、電気をつけるにはまだ早いみたいな、そんな時間帯なんですね。なので、もしポッドキャストを撮ってる間にどんどん暗くなってしまったら、その時はライトをつけようと思います。はい。なのでしばらくはこの自然光っていうんですが、外から入った光だけでこの動画を撮影していこうと思います。よろしくお願いします。はい。で、年末年始、今回のトピックなんですが、年末というのは1年の終わり。なので12月の終わりですね。で、年始っていうのが1年の初め。なので1月の初め。年末と年始は日本人は休みなんですよ。今年はなんと12月の27日から1月の4日までが休みだったそうですね。会社とか学校ですね。はい。カレンダーの並びが良くて、このように9連休になったそうです。はい。私は正直フリーランスなのであんまり関係ないんですよ。自分が休みたいと思ったら休めるし、逆に仕事をしようと思ったら仕事をできるしっていう感じなんですけど、今回は私の家族に合わせて、家族と一緒に年末年始を楽しみたいなと思って、私も同じく9連休にしました。ということでそのお正月休み、年末年始にしたことについて皆さんにお話ししていこうかなと思います。はい、まずは年末ですね。年末は大掃除をしました。大掃除については、何回もラジオで言ったことがあると思うんですが、この部屋をですね、いつもよりも一生懸命掃除をするっていうことを大掃除と言います。で、私は前のラジオでも言ったんですが、この家に引っ越してきて初めての大掃除だったんですね。なので、すっごく力を入れて頑張りました。特に、トイレとかお風呂とかキッチンとか水を使う場所を水回りって言うんですけど、水回りの掃除を一生懸命しましたね。で、普段使っている洗剤だけじゃなくて、もうちょっと特別な時に使うような強い洗剤を買ったりとか、あとは掃除をする時に便利なグッズを買ったりとかしましたね。そして、いつも普段生活している時は忙しくて全然できなかったんですが、今回は年末年始長く休みを取ったので、その水回りを整えました。なんかなんて言うんですか？シャンプーとかリンスとかがただ置いてあったんですけど、ただ置いてあると汚れやすいじゃないですか。なので、汚れにくいように棚を買って作ってみたりとか、はい。あとは掃除するスポンジも、より便利なもの、もっと便利なものを買ってみたりとか、そんなことをしましたね。なので、今すごい綺麗です。はい。掃除も楽になったし、いつでも綺麗なので、綺麗にしたいっていう気持ちも生まれて、はい、このね、新しい年になってからしばらく経ちましたけど、まだ綺麗を保てています。で、そういうグッズはですね、ほとんどニトリで買いました。で、ニトリっていうのは日本の家具のお店なんですね。家具っていうのはソファーとか机とか棚とか
そういうものを家具と言います。で、家具のお店なんですが、家具だけじゃなくって、生活に必要な、そのシャンプーの棚とか、掃除グッズとかも売ってるんですよ。なので、そのようなものが欲しかったら、ぜひ、ニトリに行ってみてください。で、今お話ししながら、ちょっと気づいた方もいるかと思うんですが、私はソファーとか机とかを新しいものを買いました。はい。年末に買いました。大掃除しようって思って、インターネットで便利なグッズを調べたりとか、実際にお店に行ったりとかしたら、家具も、目に入るじゃないですか。見えるじゃないですか。なので、家具も見ていたら、そういえば家の中、ソファーがあったらもっといいよなとか、そういうことを思うようになって、今よりももっと暮らしやすく、生活しやすくするために家具も買いました。はい。で、このようにソファーとか机とかも買ったんですが、それと同時に棚も一つ買いました。はい。私の部屋すごく狭いんですけど、私物が多いので、物がたくさんあるんですよ。で、その物を床にそのまま置いていたりして、それこそ掃除も大変だし、このように何かを撮影するときに毎回片付けなければいけなかったので、これは棚を買おうと思って棚を買った方がいいって自分の中で思ったので買いましたね。で、今ね、写真を見せているんですけれども、棚を買って、その下に箱を置いたりとか、あとは妹からカルシファーの加湿器をもらったんですよ。ジブリのハウルの動く城っていう作品に出てくるカルシファーっていうキャラクターがいるんですけど、火のキャラクターなんですけど、そのキャラクターの可愛い加湿器をもらったので、それを飾ったりしましたね。で、上にはティッシュを置いたり、あとはノートとかを置いたり、そして写真立てを置いて、写真じゃなくてポストカードを入れたり、そしていつもマイク置きに使ってるライトを置いたりしています。すごい綺麗に整理されて、掃除も楽になったので、すごく気に入っていますね。はい、そんな感じで年末は過ごしました。大掃除、部屋の中を掃除することはもちろん、欲しかった家具を買って、部屋を綺麗に整理しました。はい、なのですっきり新しい年を迎えられるようにしましたね。そして、12月31日を大晦日と言うんですが、大晦日はいとこと一緒に過ごしました。で、今ね、写真を見せているので、その写真をね、見ながらぜひ聞いていただきたいんですけど、最近、ここ数年ですね、ここ2、3年はいとこと一緒に大晦日を過ごすことが多いです。はい。で、写真を見ていただいている方はわかると思うんですけど、大晦日の時に食べた料理の写真ですね。はい。これはすき焼きです。すき焼き。すき焼きを食べました。いとこのお父さんが料理がすごく得意で、こういうイベントの時はいつも美味しい料理を準備してくれるんですよ。で、すき焼きは毎年恒例です。はい。毎年恒例っていうのは、毎年すき焼きだっていうことですね。なので、大晦日が近づくと、もうすぐすき焼きが食べれるって、ワクワクする。はい。そんなイベントになってます。で、すき焼きだけではなくて、蕎麦も準備してくれました。はい。そして蕎麦と、あとはかき揚げですね。野菜の天ぷらですかね。そしてエビも入ってましたね。かき揚げも準備してくれました。そしてトマトとチーズのカプレーゼ。はい。私の親戚みんな好きなんですよ、これ。で、私も本当に大好き。なので、美味しく食べました。はい。で、すき焼きを実際に私のいとこのお父さんと、そしていとこが目の前で焼いてくれて、はい、それをですね、卵につけて食べましたね。すごく美味しかったです。で、すき焼きが終わった後は、締めっていうものを食べるんですよ。締めっていうのは、鍋の一番最後に食べる料理ですね。最後に食べる料理かな。はい。で、締めでですね、そのすき焼きのタレがある鍋に野菜を入れて
鍋のようなものを作ってくれました。しかも、その中にうどんも入ってたんですよ。もう最高に美味しかったですね。やっぱ冬に鍋って最高だなって改めて思いました。はい。で、美味しい料理を食べた後、デザートもありました。なんと、私のいとこのお父さんはいつも、ご飯を食べた後コーヒーをね、入れてくれるんですよ。なのでその美味しいコーヒーを飲みながら、アイスを食べました。なんかこのアイスは、バニラアイスクリームに、キャラメルみたいなものが入ってる。そんな味だったんですよね。なんかすごくおしゃれだし、美味しいし、幸せでした。はい。こんな感じで美味しいものを食べて、で、その後何をするかというと、日本人はだいたい大晦日は家でのんびりテレビを見ます。はい。ということで私たちもいつもテレビを見ています。で、大晦日には紅白歌合戦という歌の番組があります。で、この歌の番組は本当にもうほとんどの人が見るんじゃないかなっていうぐらい有名な番組です。私が小さい時からあるものなんですけど、紅白っていうのが、紅が赤ですね。で、白っていうのが白。なので赤チームと白チームに分かれて、歌合戦、歌で戦うみたいな、そんな感じなんですけど、最近は戦うっていうよりは、今年1年活躍した歌手の方、そしてアーティストの方を見る、そんな番組になってますね。歌手の方は、この番組に出ることを目標に頑張るっていう方も多いですね。それぐらい大きくて有名な番組です。で、この紅白歌合戦には、今年活躍したアーティストの方も出るんですが、それと同時にですね、昔から出ているアーティストの方も出るんですよ。なので、20代、30代が見て楽しい、そんなアーティストの方のステージもあれば、お父さんとかお母さん世代がすごく懐かしいっていう気持ちを、持つような、そんなステージもあります。なので本当に家族みんなが盛り上がる、そんな番組ですね。で、この番組をいとこと一緒に見ながら、いろんな話をしましたね。で、何時ぐらいですかね、夜の9時ぐらいまで見てから、家に帰って、またお酒とかを飲みながら、テレビを見ました。家族と一緒に見ましたね。で、毎年、年越しをするとき、年越しっていうのは、1月1日の0時0分ですね。なので、2025年から2026年になる瞬間を年越しと言います。はい。で、年越しをするときに、何の番組を見るかっていうのが決まってなかったんですよ。私の家族は、今まで、数年前までは、ジャニーズっていう、日本の男性アイドルグループの、大きい会社があるんですが、ジャニーズが、カウントダウンコンサートっていうのを、毎年毎年やっていて、それをテレビで中継するんですね。はい。なので、それを見ながら、5、4、3、2、1ってカウントダウンをして年越しをするっていうのをずっとやってたんですけど、数年前になくなっちゃったんですよね。はい。最近もあるみたいなんですが、テレビで放送しないんですよ。なので、そのカウントダウンがなくなっちゃったから、何の番組見ようって毎年いろんな番組を試してたんですが、今年はいとこのおすすめでオーケストラの番組を見て年越しをしました。これがすごく良かったんですよ。なんかオーケストラの方が演奏してるんですが、なんとですね、年越しのタイミングぴったりに演奏が終わるように演奏をするんです。はい。なので10分前とかまではもう普通に演奏してて、だんだん年越しが近づいてくると、そのオーケストラが盛り上がっていって、で、もう年越しの瞬間っていう時に、じゃんって終わるみたいな。はい。そういう番組があって、いとこは毎年これを見ながら年越しをしているっていうのを教えてくれたので、私たちの家族も今年はこの番組を見ながら年越しをしました。そしたらすごく良かったんですよ。はい。感動しますし、ぴったりに終わるってすごいじゃないですか。なんかもう
すっきりするみたいなそんな感じですね。見てるだけなんですけど、見ているだけでもすっきりするし、なんかすごく縁起がいい感じがしましたね。なんかこういいことが起こりそうな感じがしました。はい。なので私の家族は今年初めてこの番組を見たんですが、すごく気に入って、はい、来年もこれを見ようと思ってます。はい、やっと毎年見るものが決まったねっていう話を今年していました。この番組を見て年越しをしました。で、年越しをしたら私はすぐに寝ましたね。はい、なんか年末すごい疲れたんですよね。毎日掃除したり、ソファーとかを買ったり、なんかそういうことで忙しかったので、はい、年越しの瞬間を迎えた後はすぐに寝ましたね。はい、家族と明けましておめでとうって新年の挨拶をして寝ました。はい。で、私は、ですね、1日そうですね。1日2日で旅行に行ってきました。はい。私たちの家族は毎年1日2日とかに温泉に行くんですよ。なので今年も温泉に行ってきました。で、東京からその温泉地、今回は伊豆という場所に行ったんですが、温泉地まで車で行くんですよね。はい。で、車で行くので、途中でサービスエリアに寄ります。サービスエリアっていうのは、運転の休憩をする場所ですね。トイレがあることはもちろんですが、美味しいご飯屋さんとかもあって、美味しいものを食べることができる場所でもあります。はい。で、海老名というサービスエリアに行ったんですが、ここはですね、なんかメロンパンが有名みたいでしたね。はい。まあ何回か行ったことがあるんですが、とにかくメロンパンがたくさん売っています。美味しいと有名みたいですね。はい。なので、その海老名のサービスエリアの外には、キティちゃんがメロンパンを持っている、そんな人形もあるんですね。ベンチの上にキティちゃんがいるので、その隣に座って、可愛い写真を撮ることもできます。はい。そして、サービスエリアには本当にいろいろなお店があったんですが、私が面白いなと思ったのは、焼き芋の自動販売機です。はい。焼き芋って、さつまいも、甘い芋を焼いたものですね。日本人は冬になると食べたくなって食べる人が多いんじゃないかなと思います。はい。で、その焼き芋を買うことができる自動販売機があったんですよ。面白いなと思って写真を撮りました。はい。そしてですね、このサービスエリアからは富士山が見えます。天気がいいと富士山が見えるんですが、私たちが行った日、今年の1月1日ですね。1月1日は本当に天気が良かったので、富士山を見ることができました。はい、そんな感じで、サービスエリアって昔は運転の休憩をする場所っていうだけだったんですよね。なので、トイレがあって、そして簡単な食事があるっていう、それぐらいだったんですが、最近はどんどん進化していて、パワーアップしていて、なんかこう美味しいものが食べられたり、そのサービスエリアの有名な食べ物があったりとか、あとはサービスエリアに入っているレストランもすごくクオリティが高いレストランが多かったりするんですよ。はい。なので、それも一つの楽しみですね。はい。そしてその後も運転を続けて、私たちが泊まる温泉まで向かったんですが、運転してる途中で海が見えたんですよね。海沿いって言うんですが、海の隣ですね。海のすぐ脇の道を海沿いの道と言います。海沿いの道を通るときに窓から外を見たら、もう本当に海が綺麗だったんですね。なんか天気が良かったので、太陽の光が海に映ってキラッキラしていました。はい。そしてこのエリアは海と、そして木などの緑が混ざっているような場所なんですね。なので、そのような素敵な綺麗な場所を見ながら温泉の宿に向かいました。で、途中で熱海という場所を通ったんですが、熱海でコンビニに寄ったんですね。そしたら、ご当地熱海ビールというものが売っていました。はい。私はビールを飲まないんですけど、そのビールのラベルが
とにかく可愛くって写真を撮ってしまいましたね。はい。ビールが好きな人はご当地なのでその場所のビールをですね、楽しむっていうのも旅行の一つの楽しみなんじゃないかなと思います。はい。私はこのラベルが可愛いなぁと思ってデザインの方に、はい、心を奪われました。すごく魅力を感じて写真を撮りました。はい。で、今回私たちは伊豆という場所に行ったんですが、伊豆にはテディベアミュージアムという場所があります。はい、実は去年も伊豆に行きまして、そして伊豆でテディベアミュージアムに行きまして、今ですね、動画で見ている方は見えると思うんですが、マイクの前に置いてるこのお気に入りのテディベアを買ったんですけど、今年も時間があったので、テディベアミュージアムに行ってきました。で、テディベアミュージアムが、なんかトトロとコラボをしているみたいで、トトロの人形が置いてあったんですよ。可愛かったです。はい。そして、テディベアミュージアムは30周年だそうですね。で、30周年っていう飾りの上に猫バスがいました。トトロに出てくるキャラクターですね。はい。で、今回は中は入らなかったんですが、ショップには入れたので、ショップに入って可愛いクマのグッズを見てきました。可愛いテディベアもたくさんあって、買おっかなーって思ったんですけど、今回はなんか我慢しましたね。はい。また次回行った時に悩んで欲しいと思ったら買おうと思います。うん。そしてカフェもあって、可愛いデザートがたくさん売ってました。テイクアウトできるクッキーも売ってましたね。で、そういうクッキーとかも全部クマのデザインなんですよ。テディベアのデザインで。可愛かったですね。はい。で、私の父も一緒に行ったんですけど、父はですね、15分ぐらい ?10 分ぐらいですかね。10分ぐらいで、もう飽きたのかわからないんですが、ベンチに座ってました。でもこうやって付き合ってくれたっていうのがありがたいですね。はい。で、そのベンチもテディベアミュージアムなので、クマが置いてあったりして可愛いんですよ。なのですごく面白い写真だなと思って、父のことも撮りました。はい。可愛い世界の中にいる父ですね。そんな感じでテディベアミュージアムに寄った後、やっと温泉宿に着きました。はい。で、温泉宿ではですね、やることがないんですよ、本当に。食べて、温泉に入って、寝て、また起きて、食べて、温泉に入って寝て、ということしかやることがないので、私は Kindle を持って行って、Kindle で漫画を読んだりしました。はい、もう本当にのんびり過ごしましたね。そういう何もしない時間っていうのがお正月のイメージですね。はい。そして私たちは夜ご飯を食べたりとかしたんですが、日本人は年末年始にみかんを食べることが多いです。はい。なので私は年末、母からみかんをもらって、年始になってもまだ残ってたので、毎日のようにみかんを食べていました。お正月といえばみかんのイメージですね。はい。そして、温泉宿といってもホテルみたいなものだったんですけど、ビュッフェスタイルだったんですね。で、そのビュッフェスタイルの、たくさんある料理の中に、おせちがありました。おせち。はい。日本人がお正月に食べる料理ですね。で、おせちって、あんまり美味しくないなって私は思ってしまうんですよ。毎年食べるものだから食べるんですけど、おせちが食べたいって思う瞬間が日常生活の中であるかと聞かれたらないんですよね。毎年1年に1回お正月だなっていう気分を味わうために食べるものっていうそんな感じなんですね、私にとって。なので、おせちをビュッフェスタイルで取ることができてすごく良かったです。なので好きな料理だけちょっと取ってお正月気分を味わってきました。で、写真をお見せしてるんですが、ピンクと白のものはかまぼこというものですね。はい、かまぼこです。そして、その隣にある卵の料理は、伊達巻きというものです。
私がおせちの中では好きな料理なんですが、甘い卵ですね。そして冷たいです。はい。そんな料理があって、で、その隣にある黒い豆は黒豆と言います。そのまんまですよね、名前。黒豆です。これも甘いお豆ですね。はい。おせちもあったので、好きなものだけ取って、ちょっと楽しみました。そして、お雑煮。これは、私が一番好きなお正月の料理です。これはですね、スープなんですが、スープの中に肉と、そしてネギと餅が入ってますね。他にもいろいろ入れる地域だったり、家族があったりすると思うんですけど、はい、ビュッフェスタイルのところには、肉、ネギ、そしてお餅でした。これがまた美味しいんですよね。はい、もう最高だなーって思いながら、お雑煮まで食べました。楽しかったです。はい、ちょっと待ってくださいね。急にすごく暗くなっちゃったので、電気をつけようと思います。ちょっとここだけつけると、ホラーみたいになっちゃうので、ちょっと部屋の電気もつけてきますね。はい、ということで、電気をつけてきました。明るくなりましたね。はい、そんな感じで旅行を楽しんで帰ってきました。で、その後、東京に帰ってきてから、親戚と新年会がありました。新年会です。新年会っていうのは、新しい年になってからのご飯会ですね。はい。新しい年になってからするご飯会を新年会と言います。今年も頑張りましょうとか、今年もよろしくお願いしますっていう挨拶をする場所ですかね。で、私の家族は親戚の新年会が毎年あるので、それに行ってきました。そして、私、いとこがたくさんいるんですけど、そのいとこの中に今年20歳になる子がいたんですね。で、20歳になると日本は成人式というものに出席します。それが1月の2週目かな ?2 週目、3週目、ちょっと忘れちゃったんですが、1月の上旬の土日、はい、その辺で行われるんですけど、みんなが着物を着て、そして男の人はスーツを着て参加する式ですね。で、成人式っていうものがあるので、だいたい、その成人式の前とかに着物の写真だけを撮る日とかがあるんですよ。で、そういう時に、親戚も呼んでご飯会をしたりするんですが、今回は新年会の時にそれをしようということになって、新年会の時、その20歳になったいとこが2人いるんですが、着物を着て来てくれました。で、みんなで写真を撮ったりしましたね。はい。で、どちらも着物を着ていましたね。すごく素敵でした。で、また、この新年会もビュッフェスタイルだったので、いろんな料理をとって食べてたんですが、デザートが素晴らしかったんですよ。なんか、すごく美味しそうなものがたくさんあって、みんなでいろいろとって食べましたね。で、そこにチョコレートファウンテンみたいなものがあったんですよ。チョコレートが落ちている、そういうものがあって、で、そのチョコレートにいろんな食べ物をつけて食べるんですが、マシュマロをね、串に刺してチョコをつけたりとか、バナナを串に刺してチョコをつけたりとかして、はい、楽しかったです。私、チョコレート大好きなので、すごく幸せでしたね。はい。そして、その次の日でしたかね。その次の日は、初詣に行きました。初詣、毎年行く神社があるので、その神社に行って、今年も一年よろしくお願いしますと、はい、神様に言ってきました。で、大体、初詣に行ってすることっていうのは、まずはですね、お参りをします。神様の前でですね、今年も一年よろしくお願いしますって挨拶をして、私の家族は、大体そのお参りの後に、おみくじを引きます。はい。私たちが毎年引いてるおみくじがあって、箱の中にたくさんおみくじの紙が入ってるので、それをね、一つ引くんですけど、はい。で、今年もそれを引いてきました。はい。で、おみくじを引いて、中にいろいろ書いてあるので、それを読んでっていうのが、毎年の初詣のルーティンですね。で、今年はですね、ちょうど私たちが行った時に、ショーがあったので見てきました。
はい、お猿さんと、あとは一人の人が、一緒にやるショーなんですけど、久しぶりに見ましたね。なんか小さい時は結構見たりしてたんですけど、大人になってからは全然見てなかったので、本当に久しぶりに見ました。そしたらもうすごい一生懸命頑張ってるんですよ。お猿さんが。なんか4歳って言ってたかな。猿の4歳って人の12歳ぐらいだそうなんですね。12歳ってまだ子供じゃないですか。なのに一生懸命頑張ってて、なんかこう涙が出そうになりましたね。なんかちょっと、大人になったなって思いながら、はい、見てきました。そしたら最後、なんかカードみたいなものをもらったんですよ。で、そのカードには、そのお猿さんの手形が、はい、あって、可愛いなと思いましたね。はい、頑張っていたのでなんか応援したい気持ちがあって、お金をあげてから来ました。そんな感じですかね。その後ショッピングをしたんですけど、お正月っぽいものがたくさん売ってましたね。例えば、ハンドクリームのお店に行ったら、そのお正月っぽいデザインのハンドクリームのセットが売っていたりとか、あとはカフェに行ったら、お正月のパッケージになってるお菓子が売っていたりとかしましたね。そんな感じで今年はなんかすごく長く休んだんですけど、家族のイベントがたくさんあって、忙しく、そして楽しく過ごした年末年始だったなぁと思います。はい、ということで今回は今年の年末年始についてお話ししてみました。皆さんはどんな年末年始を過ごしましたか？はい、本当に年末年始の過ごし方って、国によって違うなっていうのは、普段学生さんと話していてすごく感じることなので、ぜひ皆さんの年末年始の過ごし方も教えてください。コメントなどでお待ちしております。はい、私はですね、YouTube のメンバーシップもやっています。初級の方には Vlog で勉強できるようなコンテンツ。そして、中級以上の方にはタメ口のコンテンツとか、あとはゲームの動画とかをアップしています。なのでぜひ、なんかリラックスしながら日本語を聞きたいという方はメンバーシップもチェックしていただけたら嬉しいです。はい、そして私は CIJ というウェブサイトにも毎週動画をアップしています。本当にいろいろなレベルの、そしていろいろな種類の楽しい動画が作れるように日々頑張ってますので、ぜひもっと日本語インプットしたいという方は CIJ の方もチェックをお願いします。ということで今回も最後まで聞いてくださって、そして見てくださってありがとうございました。今年もよろしくお願いします。それではまた次のラジオでお会いしましょう。さよなら。